ンティルドーン、前回までのあらすじ。おーい、サム。よー。どういうこと？じゃん。サムがクリスのいたずらに心底ビビった。前回も全員無事なんだぜ。じゃあちょっぴり、このバカないたずらが面白かったって認めてあげてもいいかな？天才だろ。ちょ、そんなこと言ってないし、バカだなって言ったでしょ。やっぱりな、怖かったんだろ、認めろよ。いや違うって。どうせちびったんだろ。ジョッシュ、怖かったし正直霊夢はちびった。汚ねえな。ねえちょっと、一体何来てるの？ついに天職を見つけた。じゃあ沈黙の誓いを立てるって言って。オッケー。で、例のものは見つけた？じゃじゃーん、見よ、霊界への片道切符だ。クリスは見せ場を見つけてきたようだ。一晩でもう十分怖い体験をさせてもらったし、私の水晶玉にはお風呂が映ってる、ってことでバイバイ。ここでサムが単独行動に。山荘の中とはいえ心配になっちゃうよね。さてさて、次は誰のターンかな。おん、ドクターヒル？なんだか久々に出てきましたね。てか部屋の様子がおかしいぞ。窓とかカーテンとかボロボロじゃないか。テーブルの上になんか置いてある。よく見えないんだけど、動物の死骸っぽくない？超常現象を恐れる人についてどう思うか教えてほしい。幽霊や精霊、ベールの向こうにある不可解なもののことだよ。またそんな答えにくそうな問いかけを。同じ恐怖を持っているかね。幽霊や精霊が怖いかって？そうね。霊夢はそれよりも生きてる人間の方が怖いから、そんなことはないを選択するよ。嘘つけビビりのくせに。では君は怖がっている人についてどう思う？怖がってる人に対して？てかなんで瓶の中に蛇がいるんだろ。怖がってる人には同情は感じるかな。なるほど、マイクは孤独を恐れている。かわいそうだと思うかね。ここで急にマイクの話が。あいつぼっちになることを恐れてんのか。霊夢はマイクには同情できないかな。確かに君の選択からそのことがわかる。まあ当チャンネルはマイクを冷遇する方針でやってるからね。そんな方針あったんだ。なんたってクリエイティブクソ野郎ですし。しかしなんでマイクの話題が出た？このセラピー受けてる人ってマイクとつながりの深い人なのかな。よし、どれどれ。霊と交信するには先入観を捨てて、抑制を忘れ、全ての欲望と意志を他のものに委ね、高齢術師が引き起こす現象に身を委ねなくてはならない。つまり僕に。嘘ばっかり。今度はクリスたちのターンか。参加者全員が指示に従い服を脱がなくてはならない。クリス、こら、真面目にやれよ。俺は至って真面目だよ。おいこら、こっくりさんとかでふざけるのは死亡フラグだぞ。早く始める。ああ頼む。はいはい、やってみるか。アシュリー、最近回収したことだし霊媒師役やる？アシュリーが霊媒師役をやるようですね。ここでの選択肢は真面目か不真面目か。もちろん真面目にやろう。オッケー。誰かいる？もしここにいるんだったら姿を見せて。はてさて。ちょっと待った。動かしたの？何もしてないよ。また動いてる。H、 なんだって？待って、どうなってる？動かしてる？勝手に動いてるんだよ。嘘だろ。助けて。ヘルプ、あわわ、本当に霊と交信できた？まさかそんな。せめて相手が誰なのかわからないと。またもや選択肢。どうしよう、本当に霊なのかな、それとも誰かが動かしてる？確認してみよう。あなたは誰？うん、動き出した。いいぞ、S。I。S。T。E。R。妹？妹？相手は妹と名乗ってますね。こんなの嘘に決まってる。うるさい。誰の妹か聞いて。ジョッシュ、相手は多分。ああ、でもじゃあ、どっちのことだよ。アシュリー、聞くんだ。ここでさらに選択肢、どうしよう、どっちだろう。この世に強く恨みを残してそうなのって、好きな人や友達にいじめられて山荘を飛び出したハンナかな。あなたは一体誰なの？ハンナ、あなたなの？正解だそうだ。本当にこれ絶対誰かが動かしてるでしょ。ジョッシュ、
あなた平気だ。本当に？なんならやめたって。いや、おい無理するな。何を言うのか聞きたい。ジョッシュが怪しいんだけど。いいでもすごく動揺してるように見えますよね。もしこれが本当にハンナなら、あの晩何が起きたかわかるかも。ジョッシュ、はあ、続けて。わかった。あ、それじゃあ。ここでさらに選択肢。アシュリーはあの日あのいたずらに参加してたよね。謝った方がいいと思う。ハンナ、聞こえてるんなら、もし本当に聞こえてるなら、みんなで去年のことについて謝らせて。本当にバカで立ちが悪かった。ごめん。本当にごめんね、ハンナ。 B、 E、 T、 R。 そんな、もうやだよ。裏切られた。どういう意味だ。裏切られた。まだ好きが。やだ。呼び出されて晒し物にされたことを言ってるんだろうか。 L、 L、 E、D、 そんな。殺された。殺してなんかいない。殺されたと主張していますね。アシュリー、落ち着けって。 もっと聞き出さないと。ごめんね、本当にごめん。どういうことだよ。何があったか聞いてみよう。知る方法はこれしか。ほら聞いて。ベストハンナって崖からの転落死だよね。もしかしてあの時生きてたの？それなのに誰かにとどめを刺されたってこと？あの高さから落ちて生きてたとは思えんが。誰に殺されたのか聞いてみましょう。行くよ。犯人は誰？誰だったの、ハンナ？答えてくれるかな？ L、 I、 B。 図書室だ。図書室に何かあるのかも。え、R、 今さ、なんだよ、今アシュリーの後ろに誰か。え、誰もいませんけど。何なのこれ、クリス。あー、途中で手を離しちゃいましたね。こんなのデタラメだ、現実じゃない。ジョッシュ、私にも訳がわからない。いいか、俺をからかってこの悲しみを乗り越えさせようとしてるのかどうかわからないけど、こういうのマジで迷惑なんだよ。ジョッシュ、ちょっと、ウィジャボードをやりたかったのはあなたでしょ。落ち着けよ、アシュリーのせいじゃない。ふざけたことしやがって。もうたくさんだ。ジョッシュが動揺してる。追いかけた方がいい。いや、どうかな、きっと平気だよ。そっとしておこう。ジョッシュは悪くない。あんなのおかしいもん、物が勝手に飛んでくなんて。君がやったとしたらお見事な。本当に霊が来たのかな。そんなまさか。でも霊夢、さっきアシュリーの後ろに誰かいるの見たんだよ。え、見間違いじゃないですか。霊夢さん、ここんとこずっと人外に怯えてたし。そうだけど。あ、今度はこいつらか。ジェス、しっかり忘れてたけど、ジェスが消えたんだった。ここは霊夢が人外を見かけたと言っていた参道だよな。まあでも霊夢さん最近ビビりすぎて過敏になってて幻覚見ただけかもですし。いや本当に見たんだもん。さっきもアシュリーの後ろに誰か見たって言ってましたし。本当にいたんだもん。ウィジャ番中に幽霊が来たかどうだかの追求は後にして、とにかく今はジェスを探してやろうぜ。みんなが別行動し始めた途端に不可解なことが起こりすぎてる。兄、愛しのジェス、ジェス、ジェスはどこに行ったんだろ。どうせどっかに隠れてんだろ。この車の中とか怪しいですよね。開かない。うわぁ、マジかよ。何今の。ただの仮面だけど、誰が仕掛けたんだろ。いきなり脅かしやがって。なんでここにこんなもんが。ジェスのいたずら。ジェスがこの短時間でこんなもの仕掛けたとも思えません。誰か他の人が仕込んでたんだと思いますよ。誰の仕業かわかんないけど、なんでこんな山道にこんないたずら仕込んでるんだろう。ジェス、どこ行ったんだよ。おっと、そこに何か落ちてるぞ。あ、はいはい、これあれでしょ、トーテムだよね。今度は何のトーテムだ。ジェシカ、今のは警告のトーテムのようです。しかしカウツンなかったぞ。今回のはさらに断片的だったね。誰に対しての警告かもわかりませんでした。鹿には親切にしろってことかしら。見つけても絶対に殺さないって約束するんだ。なんだ、絶対。おい、ジェスピンピンしてるんじゃん。ほんと傑作。どこがだよ。ねえねえ、これ見てよ。誰が見るもんか。いや、嫌だね。全部撮ったのかよ。
心配してた分マイクはゴリッツクのご様子。ジェフも無事に確認できたことだし、今回はここまでとさせてもらうぜ。それではここまでご視聴ありがとうございました。誰かに送りでもしたら次回もこいつらのターンかな。またお互いの好感度下げるだけの作業が始まりますね。